ここは取りました杉浦、すぐさまテーブスに渡す、中山を指示を出す、斜めのところキーパー、ダメだエンドワンです。いやこれテーブスもよく見てましたし、そうですね、はい、はい、いい速攻ですね、はい、それとキッド選手のところのディフェンスをレックスはしっかりとやらなきゃいけないですね。カンターフェイク、あこれいいですね、ハミルトンがつく、カンターが中に入ってくる、最後決め切りましたケレム・カンター。カンター前半だけでここまで7得点。テーブス・ドブラスのコンビネーションです。ドブラス選手ね、もうあそこでもずっとポストアップしてるんですね。ヒット3、スリーお返し、得点もないですけどね、はい、後半盛り返してくると思いますね。岸川野本入ってます、川島ドリブル、川島ファールです。あそしてエンドワン、ここですね、これで決め切る。いや北は本当に足がよく動いてます、はい、もう今はもう古川選手のナイスディフェンスですね。ディープスリースタンドをゲット、選手のところに回してくるだろうという読みです。お母さんダンク、ダンクできましたね。ハンターはスリーもあります、下がって川本も高さはあるんですが、ハンターパス選択、キットのスリーポイント、これを決める。少し前があればすぐさま打ってきます、このスタントンキット、キット2ポイント、なんという高確率、常に21点。大浦も入っている秋田、中山これが決まる、大事なところで決めます中山。安岡コントロール、大浦が外で待つ、もう一度安岡に渡す、カンタートップの位置、スリーポイント、さらにエンドワンです。テーブスが押し込みます、テーブス、ね、タクショット、最後しっかりとセカンドチャンス、マーティン、もったいないな、はい、どのあたりがですか。いや、やっぱり、まあ、シュート決める決めないの話なんですよね、はい、川又拾いたかった、はい、中山、ザックのピック使って、ザック飛び込んできてワンハンドダンク、右のコーナーからここは長谷川、中にスッと入ってきたのは中山、外から狙ってきました。キッド選手もやはりしっかり見えてますよね、はい、ハイローのパス、大浦冷静にバックショット、あ失礼、ここはただのショットでした、失礼しました。0秒07、ここで試合終了です。99対87。